はい、スタートレックの話題を最近してましたけれども、はい、もう一つスタートつくものといえばスターウォーズ。はい、これもね、今僕幸せだなと思うのは、毎週ね、ネットフリックスと、そのアマゾンプライムで、はい、あのネットフリックスでは、あのスタートレック、ディスカバリー第3シーズン、ディズニープラスで毎週配信されているのが、スターウォーズマンダロリアン。これが面白いんですよ。なんだろう、マンダロリアンって思うでしょ、はい、マンダロリアンっていうのは、ちょうどね、ジェダイの復讐から、しばらくして、ジェダイの復讐と、フォースの覚醒までの間、はい、映画でいう第6作と第7作の間の物語。はい、だから、ちょうど、フォースの覚醒より25年ぐらい前の話なんだけど、はい、ってことは、帝国によって、ね、反乱軍によって、ハンソロとかね、みんな頑張ったじゃない、はい、ジェダイの復讐の時にさ、はい、イオークたちが頑張って、デススターを壊しました。はい、壊して銀河に平和を戻りました。はい、だけど帝国の残党っていうのはいっぱいいろんな星々にいます。悪い略奪者とかになってたり、まだ軍人としてなんかこう、ね、虎の威を狩る、あれがいますと。そういう時代の中で、マンドーという人たちがいて、このマンドーって人たちは、スターウォーズで言うと、帝国の逆襲から登場したボバヘッドというね、賞金稼ぎましたね。ハンソルの、その、カーボナイトされたハンソルを捕まえてくるボバヘッド。はいはい、あの人は、あの人一人のそのスタイルじゃなくて、その後の、最初の1と2と3ではっきらかになるんだけど、ジャンゴフェットっていうのが出てきて、ああいうそのアーマーを着た、ある種一族、その、ナイトとは言えないけど、そういうその武装した人たちの武装集団、の一員だっていう設定なわけ。で、その中の主人公の、ペドロ・パスカルが演じるね、マンダロリアンが主役の、いわゆるものなんだけど、そのマンダロリアンが賞金稼ぎなわけ。で、ある時に、こういう仕事を頼まれた時に、この赤ん坊を、届けてほしいと、あるところに届けてほしいって依頼を受けた赤ん坊ってのは、ヨーダの赤ちゃんなんだ。まあ、ヨーダっていうじゃなくて、ヨーダの種族の赤ちゃん。もう50歳なんだけど、まだ赤ん坊という、どれぐらい成長が遅いやねんっていうんで、その可愛い可愛いベビーヨーダを連れて、その賞金稼ぎが、その、いわゆる武器一つで、星々を渡り歩く。ね。で、ベビーヨーダは、こう、小さい乳母車みたいな、この、なんとか、ゆりかごみたいな、こう、自立するスピーダーみたいなね。ランドスピーダーじゃないけど浮いてるやつで、マンドーと一緒に旅する。これ何かって言ったら、三隅健治監督の、あれですよ。小連れ狼シリーズ、岡山富三郎さん。あれを意識してるわけ。だから、完全に今回のは、賞金稼ぎのマンダロリアン、マンドーが主役なので、やってることは、マカロニウエスタンでございます。しかも、そのマカロニウエスタンの影響を受けた小連れ狼に最も近い作り方で、赤ん坊を連れたバウンティーハンターが、で、1話完結なんでね、いろんなことにできる。で、毎回やる。ね、このね、それがね、とにかく面白い。かゆいところに手が届いて、スターウォーズってさ、好きだけど見ててさ、あ、これちょっとさ、もうやりすぎじゃないとか、もうちょっと違うよねとか、いろいろ見ながら、突っ込みながら見ながら、好きなのか嫌いなのかどっちなのよみたいな感じで今でも見てるって感じであるけど、このマンダロリアンシリーズに関しては、ジョン・ファブローっていう監督ね。ジョン・ファブローっていう人は、アイアンマンシリーズっていうと、アイアンマンの秘書というか、運転手のハッピー・ホーガーっていうね、のんきなおじさんを演じてた人が、あの人は実は映画監督で、アイアンマン1と2の監督なんだけど、その人がこのシリーズ構成と、主要界の演出をやってるんで、もう映画ファンが思うフラストレーションが全部分かってる。で、第1シーズンの第8話なんか最高に面白いのね。もう本当に帝国軍の残党と最後戦うところはもう完全に砦の27人とかね、アラモとかああいう感じの西部劇でクライマックスだったんだけど、今度始まった、10月の末に始まった第2シリーズ。第9話のね、保安官って回を見たんですけど、これ今ね、配信されたの見てほしい。もうしびれたね。もう、
要するにマンドがマンダロリアン の, あのこの赤ん坊のことをこう知っているもう一人のマンダロリアンがタトウインにいるって知らされ、タトウインってのはルーク・スカイウォーカーの前で育ってますね、うんうん、で第1シーズンも出てくるんだけど、そこではまああのなんていうの、全然そのスター・ウォーズ絡みじゃない物語で、もちろんジャワとかあのサンド・ピープルとかジャワ族が出てくるんだけど、今回はそこに行ってそのもう一人の マンダロリアンに会いに行くわけ、うん、そしたらさ、その地図にも載ってない街に行くと、こう荒れた炭鉱の街にさバーがあってさ、そこの保安官がさ、なんとさボバフェットがいるわけよ。ボバフェットってのはあのジェダイの復讐の頭でさ、あのサルラクに食われて死んじゃうって、あのアリ地獄みたいなところに死んじゃって、あっけない、あそこはね観客からちょっと失笑が漏れましたね。あっけない終わり方をしたでしょ。その要するにコスチュームをした男が保安官で来るわけ。かっこいいよね。でも実はさ、彼はそのもちろんボーヘッドじゃないんだけどってとこ始まって、最終的にはそのあ、そのアーマーは俺たち一族のものだ、ボバフェット あのいわゆる甲冑とかを返してくれって言って、じゃあそれには条件があるって、ドラゴンを退治してくれって言って、ドラゴン退治に行くって、ドラゴンがねタトゥインにすごいんだよ、の怪獣が最終的にね、あのそのまあヒューマノイドとあのサンドピープルと一緒になって、まあ、敵対するサンドピープルと人間が一緒になって、その怪獣ドラゴン、クレイドドラゴンっていうのを倒す回なんだけど、怪獣と西部劇ってことは、原始怪獣ドラゴドンとか、恐竜グアンジって俺は子供の時に見た、あったし、ね、あれをやるわけよ。トレマーズもそうだけど。で、延々スターウォーズのフォーマットのキャラクターたちが、ひたすらその最強最大のドラゴンを叩く、どうやって倒すかっていうことを、あの手この手でやる52分間。でそこになんか嬉しいことに、その保安官の乗っているスピーダーバイクが、あとアナキン・スカイウォーカーが子供の時にポッドレースに出た時にあのぶっ壊れちゃったそのポッドの片方を改造したものだったりとか、結構こ細かいのね、そのスター・ウォーズを見てきた人にとっては立てかけてあるもの一つ全部意味があるわけ。そういう小道具を用意するわけ、シチュエーション。だからもうね、なんかね、どんどん見てる興奮してきてね。あ、だから、あの、そうだね、ウルトラマン Z にパゴスが出てきて興奮するのに近いんだけどさ、あの、その感じが、もうね、すべての画面の中になって、その最終の怪獣を倒すけど、まあ、ネタバラシいっぱいしちゃいけないんだけど、一つだけ嬉しかったのは、その、ドラゴンっていうのは、どこに住んでるかって、サルラックの穴に、サルラックっていうのは、その、ボバヘッドを食べちゃった、あのトレマーズみたいな感じでしょ。そのサルラックを食べたドラゴンなわけ。ってことは、間接的にだけどボバヘッドの敵討ちを1時間かけてやるわけ。あ、それで全部見終わって、全部終わった時に平和が戻ってきた時にワンカット、ある男がパッとシルエットで撃つ。これの役者のクレジット見てビビりましたね。これはね、なんと、その、最初の三部作で、ジャンコフェットをやってた俳優さんなんですよ。彼が、果たして、何なのかっていうのは分からないんだけど、そこで、その役者出すみたいな終わり方。ってことは、スターウォーズシリーズで、ボアヘッドっていう、賞金稼ぎがすごくかっこいいんだってことを、俺らはスターログだ、いろんなんで見て知ってきて、小説とか読んできたけど、映画では一向にかっこよくなかったと。じゃあ今度、新三部作の1、2、3で、ジャンゴフェットというね、ボーヘッドの先代が出てくるよと言って、そのジャンゴフェットも出てきたけど、結構それもいまいちだったじゃん。そのフラストレーション、でもあのデザインとかかっこいいよねって。じゃあその連中を、あの、要するに、主役にした物語を作りましょうが、今の実写版のマンダロリアン。だから、フォースがどうしたとか、ね、ダース・ベイダーがどうしたとか、そういう天下国家の話じゃなくて、その場を生き延びるための人間の戦い。帝国と反乱軍の戦いの中で荒れちゃった人たちがどうやって生きていくのかみたいなことを描く外伝なので、あのね、で、そこにやっぱり作り手の愛があるから、ジョン・ファブロって僕らと同世代。かな、だからすごい
やっぱこういうの見たいよねっていうことを作ってくれてるから、今9話まで行ってるけど、もう毎回。で、しかも僕、日本映画の娯楽映画研究家としては、ベースに三角健二の、その、あれはあれ、小津でおかみシリーズがあるっていうのは、ほんと盾とか見てるとね、もうたまらんですよ。これ、カツプロの作品ですか？いや、ルーカスプロです。ジョージ・ルーカスです。みたいな。なので、ということで、ディズニープラスで今、毎週配信しております、スター・ウォーズ、マンダロリアン、ね、マンダロリアンをね、興奮して語ってますけど、見ない人にはさっぱりなんだかわからないというね、ことですけど、今、スター・ウォーズとスター・トレックを毎週見れるってことは、昔ね、ウルトラマンとオバキューを、こう、日曜日の楽しみしてたのにかなり近いかな。スター・ウォーズは今でも生きてる。生きてるってこと。で、今度は、はい、ちゃんと、あれですよ、オビワン・ケノビの物語が来年クランクインしますからね。はい、ということで、楽しみでございます。ありがとうございます。